月火から水木金曜疲れビバリコテン待ちわびた近所にさカメブリングレフェンス世間はワクワク目線はドンストップ心も体もボロボロです頑張り屋な日本にエビバリコテンスやるせないやつにうんざりしちゃって何も変わらないルーティン染み込んだ癖ミステイクまた自分のせいに憧れ持ったの天気結局はいつも通りだ過ぎ去っていく day by day 考えたって海の景色がつく風の味方に